約1週間ぶりの焚き火です。前回私が帰った時と変化がないので、まあまあ誰も来なかったのかなという感じです。焚き火をやってリフレッシュしたいと思います。
今日の教訓、早起きしてする焚き火は楽しい。また来よう。